長野県に土砂災害警戒情報が発表されました。長野県に土砂災害警戒情報が発表されました。詳しい市区町村を見ていきます。伊那、奈良川、宮田村、木曽町で土砂災害警戒情報が新たに発表となっています。現在長野県内では雨雲が通過中です。寒冷前線による雨雲が現在も広がりやすくなっています。この時間帯の天気報告も見ていきたいと思いますが、現在もザーザー降りや豪雨レベルの激しい雨のご報告をいただいておりまして、東北から東日本方面、特にこの時間帯長野県内では活発な雨雲が流れ込んできております。この後もこういった雨雲は東へと進んでいく予想となっていますが、この後もしばらくは雨の降り方強まりに警戒を続けてください。こういった地域ではですね、これまでの雨で土の中の水分量も多くなっております。そのため土砂災害の危険度も、今後ですね、高まっていく恐れがありますので、厳重な警戒が必要です。気象速報、長野県内で土砂災害警戒情報が発表されています。今後も災害の発生に厳重な警戒をしてください。